それでは僕たちのセット最後に、やはり、新譜から新しいアルバムからサルバドルをお送りします。
松木恒秀です。高水健司君のベースギターです。村上ポンタドラムス。CM 君のキーボードです。野力奏一です。どうもありがとうございました。